悪かったな、ユキ。うん、さくらちゃん、お母さんに会ったって。小学校の裏の森で。トウヤも見たことある？亡くなったお母さん。ある。学校の裏なんかじゃねえけど、こいつが幽霊やお化けがダメになったのは俺のせいだからな。あ、ちっちゃい頃からあっちに体が透けてるお姉さんがいるとか、白髪のおじいさんが浮いてるとか言ってたからさ。それでさくらちゃん怖がりになっちゃったんだ。こいつも見えないけど、なんとなくわかるらしい。勝手にミーミー泣いてたから。お母さん、今もよく見るの？いや、俺が中学上がった頃はもういなかった。やっぱ母さんがいなくて寂しいのか。そんなことないと思うよ。ただ会えるなら会いたいと思うのもしょうがないかも。さくらちゃんもいろいろあるんだから、今日のこと叱らないように。でもそんなにさくらちゃんのこと可愛くて仕方ないなら、意地悪するのやめればいいのに。こいつで遊んでいいのは俺だけだ。シスターコンプレックスって知ってる？うるせえ。おい、あったよ。肉まんあったよ。はい、ユキ。売店にまだあったんだ。あとピザマンとカレーマンと。あのガキがうちの近くにいた？すぐに帰っちゃったんだけどね。いっぺん閉めるしかねえか。そうやってさくらちゃんに近づいてきた子たち、みんな追っ払ってきたの？あいつをいじめていいのは俺だけだ。やっぱりシスターコンプレックスだね。うるせえ。そろそろ約束の時間かな。僕に言おうって何？さくらちゃん、渡したいものがあるんだと。伝言してやる代わりに、今日の夕食当番はあいつだ。また意地悪して。どうした？あ、さくらちゃん、あの肉まん。ああ、夜食か。サンキュー。ユキ、腹減ってたんだろ。ありがとう、さくらちゃん。遅いから寝ろよ。おやすみ。おやすみなさい。頑張ってるね、ユキ。ガソリンスタンドでバイトしてただけあって似合うよ。やあ、月白くん。こんにちは。今日は朝から大掃除だって聞いたんで、差し入れです。ありがとう。じゃあお茶にしようか。いい天気だし外で食べようね。心配？あ？さくらちゃん。じゃあ何してるの？見りゃわかるだろ、髪切ってもらってんだ。遊びに来たついでにね。俺、金貯めてっからな。